皆さんこんにちは。それではですね、今日は、斜め巻き結びを使ったプラントハンガーの作り方をご紹介します。斜め巻き結びというのはですね、こちらの部分に使っています。斜めに巻いていく方法です。まずは材料です。材料は、マクラメコードの紐、今回はですね、コットン 90% ポリエステル 10% の 3mm のものを用意しました。そしてハサミ、それから、飾るですね、植物ですね、鉢になります。紐の長さは編みたい、長さの1、2、3倍取ります。はい、枕目紐を同じ長さで7本切りました。このうち編む紐は6本になります。そしてこの1本は、一番先端のところにですね、ロープのようにして、引っ掛けるところを作るんですけれども、その時に巻く紐として使います。まず一番初めにこちらのですね、フックの部分を作っていきたいと思います。これが6本の紐です。 1,2,3,4,5,6本あります。そのここがだいたい真ん中ですね。真ん中のところからやり始めます。で、この輪にしたいサイズの分ぐらいですね、紐を二重にします。センターとしてこの紐を下に下ろします。そして全部の紐を持ってここからこちらまで巻いていきます。足で押さえながら巻いていくと割と簡単に巻けます。重ならないように横に横に綺麗に巻いていきます。どれくらい巻けたか、たまにこうやって見てみます。このくらいでもいいかもしれないですね。巻きが終わりましたら、この輪の中に巻いていた紐の先をしまいます。入れて入りました。入ったら出ている紐を引っ張ります。そうするとこの結び目が中に入っていきます。入ったので、もうほどけることはありません。この端と端を切ってしまいます。先端気になる方はこの中にしまってください。今度はこの先の部分ですね、ここも、残った紐で巻いていきます。その前にちょっとくるくるしているので、これをきれいにします。この部分を巻いていきます。紐を半分に折ります。残っているロープを用意して、巻きたい長さ分ぐらいのちょっと余裕を持った長さで二重に輪を作ります。二重の紐にしますね。そしてここに置きまして、紐を押さえます。で、下に持ってきて足で押さえて巻きます。これ好きな感じでやり方で巻いていってください。私はこう足で押さえると楽だと思ってやってるんですけど、好きな感じで大丈夫です。でこちらから巻いていってももちろんいいですし、私がこっちから巻いている理由の一つとしては、ここをなだらかにこう
太さをね少し太くしてここに同調させるようにすると綺麗かなと思ってやっています。この辺から少し太めにちょっと合わせる感じで巻きます。こんな感じですね。巻けました。そうしたらここに出ています紐にこの先を入れます。入ったら出ているこの紐の先を引っ張ります。引っ張って中に結び目をしまいます。しまえたのでこちらの先の部分を切ってしまいます。フックにかける輪の部分が完成しました。フックの部分ができましたので次はですねこちらの部分を結んでいきたいと思います。今回のデザインはですねこちらの部分でちょっと、ね、柄を入れているのでワンポイントっていう感じにしようと思いました。なのでこのように上の部分はですねねじり編みなど入れなくて平編みもたくさん入れたりしないで紐をこうなんていうんですかねまとめるだけっていう感じにしました。もし皆さんがこういったあのくるくる回るやつですねこういうのが お持ちでしたらつけるととっても編むのに便利になります。これをね、こちら側につけて紐をつけてこれをどこかに引っ掛けるようにします。編むときはですね4本1組にします。お好きな高さでですねまずあの1つ結んでみてください。4本1組にして左手で持ちます。そして上にくるっと上げてこの中に紐を通します。そして結びます。はい、これだけですね。紐がこうやって綺麗に揃っている方が見た目が綺麗です。一つ編めましたらまた、くるっと回して 1,2,3,4 本取ります。そして揃えて高さを見ながら同じように繰り返します。はい、2つ。そしてまた上の金具をくるっと回してちょっとずれちゃっててもこうやってゆっくり直すと紐が入っていくので大丈夫です。次はですねこの下のいよいよ斜め巻き結びこちらの方を、編んでみたいと思います。斜め巻き結びを入れる位置なんですけどね好きな場所であの高さ長さでいいと思います。でたまたま私のやつ見てみたら上の部分があって、結び目のところのこれ1としたら 1,2 倍ぐらいのところに、編んでいました。でもその飾るお部屋のねサイズ感ですとかそういったものも関係してると思うのでお好きな位置で編んでみてください。斜め巻き結びをするラインは
こちらの一結びしたところの同じライン上に編んできます。ではですね、1つ目この辺りに入れてみたいと思います。まず4本あるんですけれども、こんな感じで編んでいくんですね。でこの紐が右から2番目の紐がこの芯になっていきます。そしてこの真ん中の2本のうちの左側、これでですね、まずは巻いて左側の方へ編んでいきます。ということで、この右の1本はまだ使わないんで離しちゃって大丈夫です。これも離して平気です。このようにして右側の1本を芯にして斜めにします。そして、お隣のこの紐をですね、ここへ通します。通してこれで1回です。で同じように、もう1回回して斜め巻き結びは、2回巻いて1セットになります。そうしたらこれをまた芯にして、この、巻く紐をですね、ちょっと人差し指で押さえておいて上から巻いてこの中へ入れます。そして引っ張っていきます。はい、これで1セットですね。右から出ていた紐をこれを芯にして、左の紐を1回ここに入れました。そしてもう一回ここから巻いて輪に通して出してきました。こんな感じになります。そしてですね、ここちょっと元に戻してみていただくとこうありますので、この紐で今度は巻いて作っていきたいと思います。でこれまた使わないので離しちゃいますね。編みたい方向にこう持ってきておきます。そして、先ほどと同じ紐を芯にして、端のこの紐を後ろ側から前へ入れて巻きます。そして引っ張ります。でこの時に、芯の紐をですね、横にしてしまったり上に持ち上げていくとずれてしまいますので、芯は下に向けておいてください。もう一度もう一回巻きますね。はい、これで左側が編めました。今度ここですね、こっち側を編んでいきます。この1、2個ですね、編んでいきます。そしてこれを芯にして、残っていた1本を編み紐に使います。これを芯の下から上を通してこの輪の中に入れます。これで1目、もう1目編みます。今度はこの中には通しません。こっち側に通すイメージですね。こう来てこの芯の上をまた通して裏側から作った輪の中に入れます。そして、はい、このように2つ編めました。そうすると、1、2、3、4、1、2っていう感じで
左側が長い感じがするんですけど、これで合っています。で、次ですね、中の、ちょっとしたこの柄になるところ、ここですね、ここを編みます。これを芯に使って大人に出てる紐を巻いていきます。下側からこの芯の上を通してこの間に入れます。で1回ですね。そしてもう1回この輪を作る感じにして芯の上に紐を持ってきて、この輪の中に入れてあげます。はい、2回編めました。そうしましたら今度は、こっちにまあずっともし編んでいきたかったら同じ編み方を繰り返していくんですけれども、こちらに行きたいと思います。じゃあ行きたい方に芯を持っていきます。そして下からこの紐をこの輪の中に通しますね。これで1回、そしてもう1回、これはあくまで、こちらに行きたい感じですね。で反対側から、編む紐をですね、こちらの進行方向と逆側にこう1回出す感じにして、大回りしてこの芯の上を通ります。そしてこの輪の中に入れます。はい、2回編めました。そうしましたら今度は右側のこちらの紐もこちらに持っていきたいと思います。こういうデザインにねしていきたいと思います。芯を、進行方向の持ってきたい方へ、引っ張って、それと反対方向に行く感じですね。そしてこの輪に入れます。でこの時また、芯の紐は下になるべく持ってる感じですね。でもう一度今度はこの輪に、自分で作った輪に入れますね。で 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4 最後に 5,6 と作って、ここを蓋を閉じてしまいたいと思います。で閉じるときは、これをですね、右側を芯にして同じことの繰り返しをします。この作った輪の中に芯の上を通って入れます。そして引っ張ります。でもう一つですね、ちょっと押さえて、これで1つ編めました。こうすることでですね、はじめこちらの方が長かったような感じなんですが、右側の方もこちら側に出てきて、ちょうどいい塩梅になりました。この感じであと2つも編んでいきます。上の金具を回して次のやつをですね、正面に向けて、で高さをですね合わせて、この辺りかな、真ん中の2本の右の紐をこう横にして斜めにします。そしてそこに引っ掛けて
これで1目ですね。そしてもう1目はい、ワンセットできました。次ですね、お隣の紐を用意して、これを1回、まあ、引っ掛ける感じですよね。ここに入れます。で、この時この紐がね、緩んでないかとかちょっと確認してみてください。そしてもう一回、はい、できました。そして右側の一本を出して、こちらを芯にしてかけて、この紐をこっちにこうやって引っ張らないでくださいね。この紐は下です。ずれちゃうのでね。で、下にしておいたままこうですね。そしてもう一度、はい。そして中の部分、ここにね、もし大きな穴の開いたビーズとかあったら、この2本を中に入れたりするとビーズが入ったデザインとかにもなります。進行方向 の方に芯を持ってきて、もう1本が編み紐です。編み紐をくるっと上に回して輪に入れて、1回もう一度、そしたらこちらに持ってくるようにして、1回、2回、はい、編みました。こちら側も芯紐を編みたい進行方向に持ってきて巻きます。はい、2回。そうしたら最後ですね、ここをつなぎ合わせます。右側の紐を芯にして、この紐をここに1回入れて、もう1回はこうして、ここからここに通す感じですね。1回、2回、これでできましたね。3つ目もね、きれいに向きを揃えて、この斜め巻き結びを覚えると、大きなタペストリーのような壁にかけるやつですとか、いろんなものがどんどん編めるようになっていきます。このなんかちっちゃい編み方の中にギュッと斜め巻き結びね、枕目編みの、内容がすごい入って凝縮しているので、覚えると、いろんなものがどんどん、大きなものも編めるようになると思います。だんだん慣れてくると、もう感覚的に編めるようになっていくんだと思います。力加減は引っ張りすぎても、柄がなくなってしまいますし、緩いと見た感じに綺麗さがなくなってしまうので、あとはね、
植物が入った時に結構こう引っ張られたりするので、すごく緩いよりはしっかり編めてた方がいいと思います。でこのコットンとポリエステルが入っているこの紐は割とこうしっかりとした硬さがある紐だったので、こう柄が意外とはっきり出てると思います。以前ね動画でご紹介した時の紐はナチュラルなコットンの紐 100% だったので、もう少し柔らかい感じでした。うん、それも綺麗です。はい、3つ編めましたので、こうね反対向きになってないようにというのを気をつけて、ここをつなげていきますね。ここまで編めたら、入れる鉢を用意してどこの位置にしようかなって見たいと思います。でここをちょっとね少し厚みがあるので鉢にあんまり干渉しないところがいいかなと思います。この辺りでいいかな。そして止めます。鉢とのバランスを見ながら次の平編みをするところの場所を決めてください。この辺りにしてみたいと思います。編む位置を決めましたら、両方のね柄がちゃんと前を表を向いているか後ろ向きになっていないか確認して4本取ります。こちらから2本、こちら側からも2本取ります。そしてですねこの2本を芯として、まず左側の紐をこのように芯の上に置きます。そして右側の紐をこの上に置きます。十字に置きます。そして、こちらの輪の中にこの紐を入れます。そして引っ張ります。これが、平編みですね。1回できました。そして2回目は、今度は右側の紐から動かします。右側の紐を芯の上に置きます。そしてそのこの紐の上に左側の紐を置きます。この今置いた紐をですね後ろ芯の後ろから通してこの輪の中へ入れます。はい、これでね平編みがこれ1セットで完成しています。でもう1回だけちょっとこういうデザインにしたいので、また左右また左の方行きたいと思います。では左の紐から動かして芯の上に置きます。十字に置いてこの紐を芯の裏側から中に入れます。はい、これをねずっと繰り返していくとこういうずっと左右左右って編んでいくとずっと永遠に編めます。で左だけをずっと繰り返していくと斜めにぐるぐるねじって編んでいくことができます。今回はね平編みで、ここ1箇所だけワンポイントで編んでいますのでこれで出来上がりです。これをですね、他の部分でも編んでいきたいと思います。上の金具を、くるっとしまして、またね柄が間違っていないか確認して高さを揃えて平編みをします。芯の上に置いてその上にさらに置いて芯の裏側から紐を出します。これで1回ですね。高さちょっと今低くなっちゃってますけどこれ少し引っ張っていくと上がります。これ下にこう紐
を下げるとこうやって下がります。上げてこうやって上げていくことができますので、見ながらね、調節してみてください。ここを押さえながらこっちを引っ張っていきます。このね、3本出たここが対象になったベルトの、バックルのような形になりました。今ですね、こう2つ編んで次編む前にちょっと、位置をね確認してみたところですね、少し上に編みすぎちゃったなと思いましたので、これをもう一回、下に下げたいと思います。でもう一回ほどいてやって編み直してもいいんですけれども、ここを少し緩めるんですね。緩めて、で、ここ出してですね、ここもちょっと緩めてでやっていくと、下に少しずつずれるので、こういうふうに、ずらしていってもいいかもしれませんね。これくらいでいいかな。もうちょっとだけ。これくらいにしようかな。はい。そしたらまた、緩まってしまったところをこうやって結び直す感じですね。真ん中の紐はこれ引っ張るとこう動きますので、これでちゃんと綺麗な位置に戻してあげて、そしたらだいぶ下に下がりました。この辺でいいかなと思います。お隣もですね、ちょっとこの結び目を緩めて、こちらも緩めて、で下に下げるようにして、こっちも下げていくようにしていくと下がりますので、この辺ですかね。中の芯がちゃんとね、まっすぐなってるように、平らになってるようにして、ここをまた強く引っ張って、上のやつが綺麗になったら下の方ももう一回綺麗に結び直します。そうすると下に下がって、での位置がずらせました。最後の一つですね、こう編んできて、最後ここもつなげていきます。すると3箇所でこうつながるようになりますね。はい、3つ編めました。編み終わりましたら、鉢を実際入れてみてね、位置などの最終調整をします。でここの紐がま、っすぐにねじれていないようにしながら、位置などね良ければその位置で、ロープの編み方でですね、巻き方で最後止めていきたいと思います。余ったですね残りの紐を使います。そして、二重にします。この紐の先の方を上にして左手で一緒に持ちます。持ったら巻いていきます。
ある程度巻けてちょうどいい長さに、巻き具合になったら、この輪にですね、またこの紐の先端を通します。はい、通しました。そうしたら、上に出ている紐を引っ張ります。そしてこの結び目を中へしまいます。入りましたね。そうしましたら、出ている紐、こちらとこちらをカットしてしまいます。一旦鉢を取り出しますね。こちらとこちらをカットします。最後に好きな長さで紐を切って完成です。ちなみに切って最後の残り、尻尾切った後ですね、これだけ残りました。完成しました。